河合孝則さん。国民民主党新緑風会の河合孝則です。私は会派を代表して、ただいま議題となりました少年法等の一部を改正する法律案について質問をいたします。まずその前に、本日決定される緊急事態宣言に関して、菅総理大臣に2点質問をいたします。まず、まん延防止等重点措置の政策効果についてお伺いをします。東京や大阪などではこれまでも、まん延防止等重点措置が講じられてきました。にもかかわらず、わずか1ヶ月余りで緊急事態宣言が再発令せざるを得なくなっております。このような事態に直面し、菅総理は鳴り物入りで導入されたこのまん延防止等重点措置の政策効果について、今、どのように評価しておられるのか、これをお伺いします。次に緊急事態宣言の再発令にあたっての補償のあり方について、菅総理に質問します。政府はこれまで感染拡大リスクが高いと言われている業種に対して、時短営業や休業を要請ベースで行ってきております。企業や店舗も生き残りのため、今も営業を継続せざるを得ない状況に置かれているわけでありますが、中途半端な対策では、感染拡大防止の効果が得られないことは、これまでの対策結果がすべてを物語っております。期間を区切って事業規模別の休業補償を行うことを前提として、時短営業や休業の指示を徹底することで、緊急事態宣言の実効性を高めるべきと考えますが、菅総理の認識を伺います。それでは少年法等の一部を改正する法律案について質問に入ります。公職選挙法や民法における成年年齢の18歳への引き下げに伴い、今般、少年法の改正案が提出されましたが、ここで18歳および19歳のものを新たに特定少年と位置づけることが提案されております。来年4月1日の改正民法の施行によって、18歳および19歳のものは、親権に服さず、その行為能力が認められることとなります。成年として認められた以上、その行為能力に見合った責任を負うという横並びの考え方は、国民にとっては理解しやすいものであり、成年年齢引き下げの趣旨とも整合しているものと考えられております。しかし一方で、20歳未満の者に対して定められている未成年者飲酒禁止法や未成年者喫煙禁止法等の規制は、今後も維持する方向で検討されており、すべての法律が横並びで成年年齢を引き下げているわけではありません。私はそれぞれの法律が立する目的や趣旨を法律ごとに個別具体的に検討すべきであると考えております。そうした視点に基づくと、本法案が18歳および19歳のものを少年法上の少年と位置づけているにもかかわらず、特定少年として大幅な特例を認めることは、少年法本来の目的である少年の健全な育成を期することとの間に、法体系上の不整合を生じさせるものと私は考えます。またその結果、法改正後の運用上、混乱が生じることを私は危惧いたしております。少年法の理念を守りつつ、特定少年をどのように取り扱うのかが今後問われることとなります。そうした視点から以下、質問をいたします。まず、現行少年法の理念及び評価について伺います。現行少年法は第1条で、少年の健全な育成を期すという目的を定めております。少年法に健全育成の理念が設けられた理由と、この理念に基づき、これまで18歳および19歳の少年の処遇を行う上で、現行少年法が果たしてきた機能に対する法務大臣の認識をお伺いします。また、少年法第22条第1項は、審判は懇切を旨とし、和やかに行うとともに、非行のある少年に対し、自己の非行について内省を促すものとしなければならないと定めていますが、この理念は特定少年にも当てはまるのか、法務大臣にお伺いをします。
次に、全権総置主義を維持することについてお伺いします。本法律案では、特定少年も従来からの少年と同様、犯罪の嫌疑がある限り、全権を家裁へ総置するという全権総置主義の枠組みを維持することとしております。この措置について、法制審議会ではどのような議論が交わされ、この結論に至ったのかを法務大臣にお伺いします。次に、特定少年に係る逆送規定の対象の拡大についてお伺いします。本法律案では、特定少年について、検察への原則逆送の対象となる事件に、死刑、無期、または短期1年以上の懲役・禁錮に当たる罪を加えるとしていますが、具体的にどのような罪が新たな対象となるのか、また昨年における18歳および19歳の犯罪の中で、新たに原則逆送対象事件の範囲となる最も多い犯罪類型について、法務大臣にお伺いします。次に、特定少年に対する保護事件から具犯を除外することについて伺います。具犯少年とは、犯罪に結びつくような問題行動があり、要保護性は高いものの犯罪に至っていない少年を指していますが、本法律案では、特定少年を保護事件の対象から除外することといたしております。要保護性が高い具犯を対象外としたその理由、近年の少年保護事件における具犯の割合、そして具犯の事由としては何が多いのかを法務大臣にお伺いします。次に、特定少年に関する資格制限の在り方についてお伺いします。資格制限の督促は、少年の教育可能性を重視し、広く更生の機会を与え、社会復帰を容易にすることを目指すものであるとされています。しかし、本法律案では、特定少年が刑に処せられた場合には、資格制限の督促を適用しないこととしていますが、その理由を法務大臣にお伺いをします。また、この督促の適用を除外した場合、どのような資格取得が制限されることになるのか、具体的にお答えください。平成29年12月15日に閣議決定された再犯防止推進計画では、刑務所出所者が求職活動を行う上で資格を有していないことが就労の壁となっていることから、法務省には罪を犯した者等の就労促進の観点から、需要が見込まれる業種に関し、資格取得の制限の在り方について検討を行うことが求められております。仮に特定少年に資格制限の督促を適用しないとした場合であっても、資格制限の在り方の検討を行い、そのものの就労を促進することが再犯防止につながるのではないかと考えられますが、法務大臣の見解を伺います。次に、水中報道、いわゆる実名報道の禁止の解除について伺います。本法律案では、特定少年が控訴を提起された後、水中報道の禁止を解除することとしています。現行少年法で少年に対する水中報道の禁止規定が設けられてきたこれまでの趣旨と、本法律案で特定少年について解除することとした理由について法務大臣にお伺いをします。また、特定少年に対する水中報道が解除される具体的なタイミングについてもお答えください。次に、第5種少年院についてお伺いします。本法律案ではこれまで第1種から第4種まであった少年院の区分に、新たに第5種少年院を追加し、一定の条件下で保護観察に付された特定少年を収容することとしております。このような制度を設ける理由、および特定少年はどのような場合に収容されるのか、その手続きの方法を含めて、法務大臣にお伺いします。次に、施行期日についてお伺いします。本法律案の施行期日は、令和4年4月1日とされており、すでに1年を切っております。18歳および19歳の少年の取り扱いをこれまでと大きく変えるのであれば、その趣旨や具体的な変更点などを、現場の矯正、保護施設の職員にも十分周知をして、特定少年の取り扱いの適正性を確保する必要があると考えられますが、法務大臣の見解を伺います。最後に、今後の保護矯正の在り方について質問します。私は、今回の法改正によって、少年法上の判断基準の多くが20歳から18歳へと引き下げられることに伴い、この機会に保護・矯正教育の在り方やその対象年齢を改めて見直すべきと考えております。諸外国では成年年齢を18歳とする一方で、20歳を超えても
裁判所の選択により、少年に準じた督促を若年犯罪者に適用するといった取り扱いを行っている事例が数多くあります。少年犯罪者の処遇の実質に着目をし、より幅広い年齢での保護・矯正教育のプログラムを構築すべきと考えますが、この点について法務大臣の見解を伺い、私の質問を終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。菅内閣総理大臣。河井貴則議員にお答えをさせていただきます。まん延防止等重点措置の評価と緊急事態宣言の実効性確保についてお尋ねがありました。今回のまん延防止等重点措置の効果については今後専門家による分析を行っていただく必要があると考えておりますが、先行して実施をした宮城県では新規感染数が減少をいたしております。一方で東京、京都、大阪、兵庫の4都府県を対象に緊急事態宣言を発出し、ゴールデンウィークという多くの方々が休みに入る機会を捉え、強力な対策を短期集中的に実施し、ウイルスの勢いを抑え込む必要があると判断し、本日、分科会に諮問したところであります。政府としては緊急事態宣言の影響を受ける方々への支援策をしっかりと講じつつ、この感染拡大を食い止めるために、対策を徹底してまいります。残余の質問については、関係大臣から答弁させます。上川法務大臣。河井貴則議員にお答え申し上げます。まず少年法における健全育成の理念などについてお尋ねがありました。少年の健全育成について規定する少年法第1条は、一般に少年法が将来再犯再非行に及ばないように改善教育することを目的とすることを示したものとされています。このような目的のもと、少年法に基づく現行制度は18歳および19歳のものを含め、少年の再非行の防止と立ち直りに一定の機能を果たしてきたものと認識しています。また本法律案では家庭裁判所での審判の方式について規定する少年法第22条第1項は、18歳以上の少年にも適用することとしています。次に家庭裁判所への全権送致の仕組みに関する法制審議会での議論についてお尋ねがありました。法制審議会の部会では、検察官から家庭裁判所に送致する事件の範囲について、いわゆる全権送致とする案のほか、一定の事件に限る案についても検討が行われました。その中で一般に、全権送致の仕組みは少年の再犯防止等に有効に機能してきたと評価されており、被害者を含む国民の理解、納得の観点から、原則逆送対象事件を拡大することを前提としつつ、全権送致の仕組みを採用することには合理性があるなどのご意見が示され、最終的に全権送致とする案が採用されたものと承知しています。次に18歳以上の少年に係る原則逆送対象事件についてお尋ねがありました。改正により18歳以上の少年について、新たに原則逆送の対象となる罪名としては、例えば強制性交等罪、強盗罪などがあります。令和元年12月から令和2年2月までの3ヶ月間に、処分罪名の内訳を調査した最高裁判所事務総局の資料によれば、就局時18歳または19歳の少年による
死刑または無期もしくは短期1年以上の懲役または禁錮に当たる罪の事件の人員数は52人であり、そのうち強制性交等が16人、強盗が14人、強盗致傷が10人でした。次に18歳以上の少年に対する具犯による保護処分についてお尋ねがありました。保護処分は対象者の権利自由の制約という不利益を伴うものであり、民法上の成年となるなり、監護権の対象から外れるのに、罪を犯す恐れを理由として、国が介入する保護処分を行うことは、民法改正との整合性や責任主義の要請との関係などの問題点があるため、本法律案では、18歳以上の少年に対して、具犯による保護処分はしないこととしています。最高裁判所事務総局の資料によると、令和元年に家庭裁判所で終局した18歳および19歳の少年に係る一般保護事件について、終局人員の総数に占める具犯の人員の割合は約 0.4% であり、具犯の対応として多かったのは、不良交友や不純異性交友などでした。次に、18歳以上の少年に資格制限の督促を適用しないことについてお尋ねがありました。個々の資格制限規定は、それぞれの法律における行政目的を実現するために設けられたものであり、18歳以上の少年について、業務の性質や実情等を問わず、年齢のみを理由として、資格制限規定の適用を一律に緩和する少年法第60条の督促を適用することは、責任ある主体としての立場等に照らし、適当でないと考えられます。刑による資格制限の例として、例えば国家公務員については、国家公務員法により、禁錮以上の刑に処せられ、その執行を終わるまで、またはその執行を受けることがなくなるまでのものが、結核自由とされています。次に資格制限のあり方の検討についてお尋ねがありました。18歳および19歳を含む若年者の再犯防止、社会復帰を図る上で、就労の促進は重要と認識しています。そこで、本法律案による改正も踏まえ、若年者に焦点を当てた前科による資格制限のあり方について、政府としてしかるべき検討の場を設けることとしています。その上で、関係府省と連携し、若年者の社会復帰に際してのニーズ調査や、有識者を交えた検討など、必要な取り組みをしっかりと進めてまいります。次に、いわゆる垂直報道の禁止の一部解除についてお尋ねがありました。垂直報道の禁止を定める少年法第61条の趣旨は、少年の特定に関する情報が広く社会に伝わり、社会生活に影響を与えるのを防ぎ、その更生に資することにあります。一方で、垂直報道の禁止は憲法で保障された表現の自由や、報道の自由を直接制約する例外規定であることや、被害者等については、垂直報道を禁止する規定がないことからすると、18歳以上の少年について、一律に垂直報道を禁止することは、責任ある主体としての立場や、刑事司法に対する被害者を含む国民の理解、信頼の確保の観点から、適当でないと考えられます。その上で、18歳以上の少年についても、逆送されて、公判請求された場合には、公開の法廷で刑事責任を追及される立場となることに鑑み、本法律案では、その時点から垂直報道の禁止を解除することとしています。次に第5種少年院を設ける理由と、その収容手続きについてお尋ねがありました。第5種少年院は、特定少年に対し、保護観察中の遵守事項違反があった場合に、少年院に収容する制度、少年法第66条第1項が新たに創設されることに伴い設置されるものです。この収容制度は、少年院において処遇を行わなければ、改善構成を図ることができないと認められるものについて、一定期間、少年院に収容し、再び効果的に保護観察を継続しうる状態に至らせるためのものであり、
その特性に配慮した処遇を行うため、第5種少年院を設置することとしました。保護観察中の特定少年が遵守事項を遵守せず、その程度が重いと認めるとき、保護観察所の長が家庭裁判所に対して申請をし、家庭裁判所の審判を経て収容されることとなります。第5種少年院の具体的な処遇内容については、少年院入院の早期から保護観察所と必要的に連携した処遇を行うこととするなど、今後適切に検討してまいります。次に、法改正の内容の職員への周知についてお尋ねがありました。ご指摘のとおり、本法律案が成立した場合、来年4月1日の施行に向けて、本改正の趣旨や変更点等について、保護処分を受けた少年の処遇に関わる職員に対し、周知を図る必要があると認識しています。そのため、少年院や保護観察所等の職員に対して、今般の改正の趣旨等について、研修、その他の機会を捉えて、十分に周知を図り、特定少年にふさわしい処遇の充実に努めてまいります。最後に、罪を犯した若年者の処遇のあり方についてお尋ねがありました。罪を犯した若年者の改善構成及び再犯防止を図るためには、施設内及び社会内において、その特性に応じた処遇を適切に行うことが重要であると考えています。法制審議会の答申においては、例えば、おおむね26歳未満の若年受刑者について、少年院の知見等を活用して、その特性に応じた処遇の充実を図ることなどが求められています。法務省では現在、このような答申も踏まえ、施設内及び社会内での処遇の具体的内容について検討を行っているところです。山添